海上保安庁に最新鋭の巡視船暁が引き渡されました。任務はもちろん尖閣南西諸島の監視活動です。では今回大型巡視船暁を詳しく見ていきますね。日本の国土を守る、これは海保自衛隊とも同じ思いだ。2021年2月16日、海上保安庁の最新艦艇である黎明型巡視船の2番艦、暁が就役し、中国公船の度重なる侵入にさらされている。尖閣諸島を管轄する第10管区海上保安本部に配属された。第10管区海上保安本部は、鹿児島港を母港としており、ここに1番艦で、ネームシップの黎明と共に暁が配備されたことは、尖閣諸島を含む南西諸島の備えを強化するものだ。黎明型巡視船は、排水量が約7300トン、全長が150メートル、全幅が17メートルの艦隊に、1機9000馬力を発生するディーゼル機関を4機搭載し、最高25ノットの速力を誇る。海上自衛隊の護衛艦などとは異なり、あくまで警察力の範疇の艦艇であるため、必要最低限の兵装に止まるが、70口径 40mm のボフォース射程単装機銃、2機と 20M バルカン砲を2機ずつ実装している。黎明型巡視船は、前級である、安芸津島やさらに前々級の、四季島に次ぐ6000トン超級の大型巡視船となるが、今回の、暁の建造費用はおよそ234億円ほどである。ちなみに、海上自衛隊の最新鋭イージス艦マヤ型は、基準排水量8200トン、満載排水量1250トン、全長170メートル、全幅21メートルの、艦隊で6万9000馬力の機関を搭載し、30ノット以上の速力だ。規模艦だけで比較すれば、マヤ型護衛艦に対して、暁もそこまで、見劣りのする大きさではないのだが、マヤ型の建造費は一隻およそ1700億円ほどもかかるため、イージス艦の高価さは桁違いと言える。もちろん、護衛艦は水上戦闘艦として巡視船よりも設計、構造的にも高額であることは間違いないが、特にマヤ型では、弾道ミサイル迎撃も可能なイージス兵器システムのコストが大きいのだろう。暁は他の大型巡視船同様に完備に大型ヘリコプターである。スーパーピューマ225を2機搭載可能だが、常時は1機のみの運用として任務に当たるものと説明されている。スーパーピューマ225は旧ユーロコプター社、現エアバスヘリコプター社が2000年に開発した大型ヘリであり、日本においても海上保安庁以外でも採用されている機体である。陸上自衛隊では3機のスーパーピューマ225を調達して配備しているが、通常の輸送任務ではなく、皇室や内閣、国外からの要人の移動を担う機体として活用されている。また、東京消防庁も同様に3機を配備しているが、こちらは救難、救助、救急の人命に関する任務や航空消防を行う機体として使用されており、より汎用的な任務に従事していると言えよう。
こうした中で、海上保安庁では、日本の組織中で最大数となる9機を保有しており、巡視船以外に各陸上拠点でも運用を行っているが、暁艦載機には、大鷲の愛称が付けられている。これら、暁や大鷲が今後尖閣諸島周辺で、対峙するであろう中国公船だが、具体的にこれらは中国海峡局という組織に所属する艦艇であり、中国政府の意向を示すものだ。従来、中国海峡局は日本の海上保安庁と同様に警察権限に基づく組織と解釈されていたが、2017年以降には武装警察に連なる組織体へと改変されており、すでに軍隊に準じるものといえる。ただし、アメリカの沿岸警備隊もアメリカ軍の一部であることを考慮すれば、これをもってすぐに脅威だと断定するのは早計かもしれないが、この2月から海峡法が改められ、警戒すべき事態となっている。それは、従来に比べても、中国海峡局所属の艦艇や職員の武器使用のハードルを緩和してきたためであり、これによって、同局が必要と判断した場合の武器使用の可能性が一段と高まっているのだ。この2021年には、アメリカの政権が、共和党のトランプから民主党のバイデンへと移行したが、この変化も中国は好機と捉えている感もあり、尖閣諸島奪取に向けた動きはエスカレートが予想される。中国側の多くの考えでは、尖閣諸島と台湾は日本に日清戦争で敗北したために奪われたとする見方が根強く、日本が固有の領土だと考えていることとは全く相入れない主張を前提にしている。すでに尖閣諸島の周辺海域では、海上保安庁の艦艇は日本の漁船の操業を妨害されぬよう、侵入してくる中国公船からガードしている状態といい、こちら側からは、もちろん武力行使はできない。このため、もし、仮に、中国海峡局側の艦艇が、その気になれば、武力衝突が発生し得るとして、海上自衛隊の艦艇の投入を進めるべきだとの強硬意見も日本側からも漏れ聞こえてきている。しかし、それを戒める論説として先に手を出したのは日本だとの指摘を中国に行わせないためにも、慎重の上にも慎重を期すべきとする意見の方が未だ日本の主流であるのが実情だ。仮に海上自衛隊の艦艇を投入するにせよ、中国海峡局側からの攻撃を受けた場合にどう対処するのかという本質的な問題は避けて通れず、政治主導での判断が求められることは避けられそうにない。